コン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 コロッセウム YT ブロース。さあ始まりました YT ブロース、アニアンでございます。アウトプットタイムでございます。まあこう週末はね、こうアウトプットタイムが上がるというね、タイムスケジュールになったというところもお伝えしたと思うんですけども、さあ今日は何するのか。そう、最初に言いましたコロッセウム、これを作ったのはどんな工具なのかな、知ってますか。まずはこちらを見ていただきたいということでございます。ドン、はい、こいつですね、こいつですね、こいつですよ。はい、これ何か知ってますか。はや、そうです、まあレンチ、スパナでございますね。はい、うん、はい、ナットとかボルトとかを締め付けたり緩めたりする工具ですね、こいつら。レンチ、スパナでございますよ。はい、そこで一つまず疑問が出てきました。このスパナとレンチってどんな違いあるか知ってますか。知ってますか。どうも、まず語源なんですけど、まあレンチっていうのはアメリカ英語でございます。こちらね、レンチ。そしてスパナ、こいつはイギリス英語になっております。そう、レンチとあスパナ、日本では、まあ、なんとかなんか区別されちゃってるんですよ。このね、先端部分が、まあ、調整できて、まあ、挟む大きさとかをこう変えれるやつ、これがレンチで、まあ先端がこういう風に解放されていて、まあ調整できへんやつですよね。そいつらをスパナっていう。ふむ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 。なるほど。日本ではそういう風な、まあ一応、ルールがあるということです。なるほどね。あのレンチ、スパナをこの後紹介していこうかなと思うんですけども、ね。正直ね、何がレンチで何がスパナかっていうところがよくわからない。本当はさっき言ったみたいに語源がアメリカ英語かイギリス英語かっていうだけで実際区別がないものなんですよ。でも日本では区別しちゃってるの、わかりにくいよね。でも実際例えばですよ、モンキーレンチっていうね、こう一番まあオーソドックスで有名なやつですよ、こいつら、こいつですよ、こいつ、モンキーレンチね。モンキーレンチっていうのがありますよ。僕もね、ワークマンって歌で言いましたよ。モンキーレンチの新天地言うてましたけど、こちらモンキーレンチでございます。このモンキーレンチですら、まあ、これわかるんですよ。先端部分が調整できますよね。挟む大きさをこう変えれる。あ、そらレンチやんか。おっと待てよ、あスパナって何をスパナって言うんでしょう。まずまあレンチの種類見てくださいよ。はい、まずね、1個ずつ出しますよ。こちら、はい、ドン、メガネレンチ。そしてコンビネーションレンチ。さっきご紹介しましたモンキーレンチ、ソケットレンチ、でボックスレンチ、まあ、他にもラチェットレンチとかクローフットレンチとかトルクスレンチとか、これ一部です。一部を今ご紹介させていただきました。あとは六角レンチとかっていうのもあったりするんですけど、あらららららららと、ほとんどレンチじゃないのかなと見つけました。スパナって言うてる部分もあります。それがこちら、ドン、両口スパナ。こいつだけはなかなか両口レンチって呼ばれなくて、両口スパナっていう風に言われてます。今ホームセンターとかで売られているこのスパナレンチに関しまして、ほとんどがレンチに分類される。なんでか僕頑張って調べました。いや、分析しました。はい、そう、なんでこいつらはレンチって呼ばれることの方が多いのかなっていう理由が多分おそらく正解です。僕が分析した結果、語呂です。語呂です。おそらくこれ語呂がレンチっていう語呂がいいから、こいつらレンチになってる。ただそれだけな気がする。ただそれだけな気がする。もう先端が可動式か可動式じゃないか、まあ、解放されてるかっていうルール完全に無視しちゃってるよね。まあ今の話をまとめますと、まあ、日本ではレンチって言いがち、まあ、タイトルサムネイルにもあるみたいに、まあ、コロッセウムを作った工具、そうなんですよ。さっき結論から言いますよ、それこのレンチスパナなんですよ。まあ、すごい昔からあって、まあ、紀元前古代ローマ時代、おそらくね、皆さんが知ってるような神殿とか、まあ、さっき言いましたコロッセウム、コロッセウスなんていう風に言いますけども、こちらとかね、
そういう建造物を建てるときに使っていたと思われる、そういう名残があります。なぜか、まあ、ナットとかボルトを締め付ける工具であるこのスパナ、レンチですけども、それの原型と呼ばれているものがなんとその時代に存在していた。もちろん当時は今みたいに規格っていうものがあって全部が同じ形じゃなかった、まあそれは事実でございます。でもまあそれがね、徐々に18世紀の産業革命とか、あ、そんなところで徐々に量産されるようになってきたんですよね。同じ形のものがバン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 と、まあそれに合わせて道具工具っていうのも同じ形のものが生まれてきたという歴史があると言われております。そうなんですよ、今お家にねレンチスパナ、そして職場でレンチスパナを使っているあなた、古代ローマ人も使ってたって思うとなんかこれロマン感じますよね。今回はこんな感じで終わろうかなと思います。次回のアウトプットタイム、これ次回予告でございます。次回、世界初の電動工具って何っていう話やっていきたいと思います。おまけあるよ。はい、どうもおまけの時間でございます。さあ今回もここにあるものが出てきます。そいつと僕が、そう朝倉未来さん、そう那須川天心、そうタケルバリにバチンとこいつをバチコンとワンパンしていきます。ワンパンマンでございます。いきますよ、いきますよ。この間みんなドキドキしてるでしょ、何が出てくるのかな、そしてそれをアニヤンは今日どんな形でぶち倒すのかなって気になってるでしょ。いきますよ、3、2、1、ほい、はい出てきましたよね。今日はちょっとゆっくりじらしますよ、じらします。あー、ひざ次も見てね。